もやめるとか思うなかった。うん。大丈夫。
それはお前俺の1年前のツイートやろ。
半分ぐらいになってる。普段の時1万円が良かったそうそう、桑田清原。それ25個中。2万発ぐらい。半分だった。下だけやろ。最後だけは変われへんかった。全然に。
飛行機のところみたい。多分ヘリコプターとか飛行機とか。出張でいいです。帰ってくると飛行機で。ついてんじゃん。すごいな。2000年17年。7時半まで。俺もな、大阪から5時半に仕事終わって、終わって、車で裏のすぐ逃げれるところに行って、チャリを置いた。で、チャリですぐ逃げていって、そのまま逃げていく。そこまでことはもう3、4時間で、今もうこっち空港に来ないですよ、俺一回この中ぐらいまで入ってね、車で。入って、もう2時間の3時間出られないかっていうのを、この時に9回とか頑張って。2時まで帰るのに、夜中の2時ぐらいになって、もうそれで、車でスタミナで来て、旅で、終わったらもうすぐ逃げて帰る。弱い。309で、だから、逃げていって、途中から309みんな分かってます。最後やから、みんな帰りかけて。早い。あと5分ぐらい。こっちの方やねんけど。上からこっちに降りていったのが絶対俺早いと思ってる。みんなこっちに流れるやん。こっちの方がいいな。こっちに行って右行って。電気やね。